花火が始まりました。沖縄の万座ビーチホテルに来てます。ちょっと暗くてあんまり映らないですね。海なんですけどわからないですね。そしてホテルから、今日はたまたま花火大会が綺麗ですね。楽しみたいと思います。ビーチホテルに帰ってきました。花火大会です。綺麗。ね。これ終わりじゃない？終わっちゃいました。ビーチ。来た来た。